撮影すること忘れとって、寝る前のおばあちゃんみたいな頭になってるけどマジや何つけてんのそれバンド巻いてないのバンド巻いてないのカチューシャこれでもいい前髪邪魔になるからやばいなんかこう画面見てパンチパーマみたいに見えんで寝る前のおばあちゃんカール巻いたおばあちゃんみたいなパンチパーマみたいななんかちょっとアフロとパンチパーマの中間ぐらいキックパーマキックパーマってねパンチとキック関係ないねそういう概念ちゃうねだけど今回はね我らが新人スタッフの山井ちゃんのね、ポーチか、ポーチまだ提供いただいたんですよ、こちらでね、ルイ・ヴィトンの、村上春樹のコラボした、ポーチになるのですが、こちら今回診断させていただこうということで、バラしてテクニカルな観点から、訪問の実もっていうのをねまだ見極めていこうと思っております。村上春樹やってたよな村上隆村上春樹って誰今指さすなチェン飛んでんね腹立つわじゃあ村上隆やろ村上隆ね春樹って言ってた指さすなチェンじゃないわなんでもう何も言えへんわもう飛沫されるから飛沫してくるからもうすでに何も言えへんわ飛沫で始末かっこかっけ臭い弟飛沫で始末臭いやろ臭い兄貴やろ完全にということでどこまで説明したのかわかんないんですけど文化人これは山あゆちゃんが大学生の時にプレゼントでもらったということで男性の方からもらったということでそういうことですか、これからこれを診断することによってその気持ちが本物だったのか偽物だったのかということが分かると気持ちの診断を始めるということなんですねということで、今から早速診断していきます。はいでは第一印象をちょっと見ていこうかと思います。この分解前のね、ベルトこれあれやな重ねてんな、2枚で両方銀面で重ねてカシメで、このスタートになって止めてるよな、これ手縫いやな、ここの手縫いでいってるよな、この端の糸、でどれでもこれコマももともと多分綺麗に塗ってんねん一応この財布山あゆちゃんが大学生の時やから今から20年前ぐらいのやつ財布と財布のポーチになります。ファースナーがなルイ・ヴィトンなんか YKK っぽいねいつも、なんか2社使ってるらしいルイ・ヴィトン YKK もありつつなんかヨーロッパのファスナーブランドの前バラしたやつ確か YKK やったな、前は YKK のエクセルやったな、でこのリボン、リボンもすっごい形綺麗に出てんもんな、このなんちゅうこのちょっと結び目って言ってんかな、ここもちゃんと立体感出してんけど、これあれじゃん型紙コピーできんじゃん、リボンなんか使えるようなでここもな実はこれ2枚になってんねんな、リボン全部両方銀になってるわ。あ、そうなの。ちょっと両方銀にするということは取り率が2倍になるということだから、ちょっとここ糸ちょっと甘いけどさ、糸にまり甘いのだいぶ、糸にまり甘いけど、俺思うに太いとこいったものするとこいってんけどね、裏でこの口周りのさここの部分があって綺麗に縫われてるもんな。裏どうやって処理してんかまた分解しながら見ていこうっていう感じだけど、でヴィトンお得意の腰ネジっていうなんかまた玉も綺麗に取ってもんな、取れてるな、玉の中に何か入ってるのかはたまた入ってない状態でいってるのか、でもそこもポイントやな、チェックポイント一つやな、ここと、ここの表の糸の裏処理と、で金具もチャッチくはないよな、金具もちゃんとしてんの、シンプルなものだけに、失敗が目立つと思うんですけど、全体的に綺麗っていうね。でこんな感じでバラしていきますか。はい。まずどこからいきますか。口元から外していきます。パスのところに。じゃあやっていきましょうか。Time will tell. It's gonna take a
'Cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know why you flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. そろそろほどいたらもう内袋取れそう。これと持ちほどいたら取れるけど、これポケットなんやんか、裏地の。大概さ、ビトンとかハイブランドさ、裏ポケットのファスナーポケットの落とし袋のところにさ、隠しタグあるやん。この場合ポケットなかったらどっかにあるんかな。ああ、だよ、それちょっと気になるところやな。で、タグついてる？タグないな、多分。情けやな。そういうパターンもあんねんな。どこにもないな。何？縫い代はだいたい3ミリやな。3ミリでまとめられてる。なるほど。その白い部分ってひょっとしたら芯それ？これ芯やな、なんかシール芯みたいな感じなのかな。ほら、取られへんけどちぎれてもらうから。こう分かる？これ見て。鎌って言ってこの印やねんけど、こっちとこっちでピタシ合わせないといけないんですけれども、3ミリぐらいずれてます。どう見せる？こっちがここで、こっちがここ。3ミリぐらいの誤差がある。ああ、お前な。じゃあこの内装が外れたんで、ファスナーをとりあえず外します。裏返します。この表側のここの裏がどうなってるのか分解前気になってたんですけど、しっかりと後ろから出してボンドで留めてます。全部4箇所とも表裏全部しっかりと裏から出して留めてます。なんでそれマーチについてる？普通セオリーとしては胴体につけるのがセオリーやと思うんやけど、実際この玉のやつはそんなにいっぱい作ってるわけじゃないから、新進工房そこまで詳しいわけではないけど、セオリーとしてはこの胴側に巻いといて、でこれを縫い合わせるっていう形を取ることが多いと思うんですが、今回はマチに縫い付けられていました。でボディは鎌あってた。そう、ボディはこう鎌が裏地はかなり鎌ずれてたのに、はっきり言って表のこっちの方が鎌を合わせるの難しいんやけど、こっちはぴったし合ってたっていうことは、もしかすると
胴体はベテランの職人さんが作って、裏地の内装の部分はちょっと若手の職人さんが作って練習中っていう、っていう可能性があります。ハイブランドは基本的にこの玉の中は何も入れないスタイルが多いです。何か入れてしまうと経年して破れてきた時にその芯材が飛び出してしまってかっこ悪いから基本入れないんですけど、こちらはどうでしょうか。こちらは中は何も入ってません。さすがにこの金具がついている部分はしっかりとこの補強の芯材が当てられてます。この胴体なんですけど、前胴背胴と見てもらったらやっぱりルイ・ヴィトンのマークは両方ともど真ん中に来てます。まあというわけで、今回小物ポーチやったんですけども、もう言うんいやそういうのでなんかこうって論理立てていって最後にダララララダンって本物っていうじゃない。ちょっとカリフォルニア長かったけどさ、結論さっき言っちゃう。じゃあ1日ぐらい行ったことあんの？ちょっと結論さっき言っちゃうとこある。で、まあその理由を今から説明していこうじゃないですか。本物であるゆえのね。まあ一言言うと、まあ綺麗やったっていうところやけど、偽物っぽいとこが1個もなかった。全部綺麗で、パーツもちゃんとしたものしっかり使っとって、でこの辺のさ、裏処理もしっかりされてて、で一つ気づいたのが、これとこれまとめやるんですよね。でこれ印鎌って呼ぶんですけど、我々その鎌がちょっとずれてるんですよね、中のやつは。でも中のやつは表から見てもずれてようが何しようが分からへんから分かりづらいんで、まあルイ・ヴィトンの白帯の人たちが作ってんじゃうかっていう、まあ若手新人が練習これ塗っとけと。で表も多少ずれてんかなと思ったらビタで当てた。こっちは表玉あるから合わしにくいけど、まあ綺麗にやってたもんね。玉っていうのはこの紐なんですけど、綺麗になってました。がまあ綺麗にやってたっていうのと、まあビトンのマークど真ん中で、この裏処理、ビトンの処理の仕方でこの玉の丁寧な縫い方、2回に分けてやってたんで、玉の中には別に何の芯も入ってないと。ハイゼックスっていうプラスチックの芯材はなく、でここは細かい補強とかね、ちっちゃい商品で、かつパーツも少ないですけど、端々まで細かく、技術が行き届いてるっていう印象でした。だから非常に綺麗で、だからこの山あいちゃんに大学生の時にプレゼントしたこの人の気持ちも本物だったということが証明されたということです。まあ技術だけじゃなくて送る人の気持ちも進化するっていう、まあ新企画がございましたが、新企画というほどでもございませんが、気持ちの進化という、こんな感じで、今回褒めたんですけど、確かこれ使って山井ちゃんなんかリメイクの話してなかった。リメイクして、ほんでこの娘さんに、もうちょっと大きくなったら持たすために、作ってほしいということなんで、何を作るか山井ちゃんに聞いて。そうね、なんかこのできる限りこの綺麗な生地なんで、この生地とかこのリボンとかね、リボンはあえてこのまま綺麗に残してるんで、このままちょっと利用できたらいいなっていう感じで。何せでも生地が少ないからちょっと作れるものが限られてくるけど、何かちょっとうまいこと考えて、リメイク、次回の動画でやらせていただきましょうかということで。この今回、ルイ・ヴィトンの新刊ということで、結果本物ということでした。この中で次々と、いろんなものを新刊しては、技術の勉強をさせていただこうと思っております。尊敬でした。はい、